港区のビッチ、君をもっと夢中にさせてあげるからね。なんか恵比寿の方が好きみたいな。どうもマッキーです。ちょっと間が空いてしまいました。台風があってね、すごかったんですよ。とにかく別荘管理してるでしょ。もう別荘ぐちゃぐちゃのぐちゃぐちゃなんでね、そんな装置さっさパッパッパッパンしてるうちにね、時間も経っちゃうわけで、ね、やってこうぜ。またおまきハウス、おまきということで、何の話そうかっていう話なんだけど、まずは今の東京編見てて、ケニーちゃんロスでかい。スパイシーソウルだったりとか、ナナオタミトだったりとか、ちょっとこうケニーちゃん絡んだ、ケニーちゃんの曲とか歌った歌とかね、そういうのをこうダウンロードして練習したりするっていうね、そういうあのなんかこう楽しい俺の遊び1個やっちゃったなみたいな。シンガーじゃねえけど、でもね新しく入ってきた人誰かなと思ったら、もうミキヤもうペッペですよ。ちなみにペッペ大語で辛いだから、ペッペって辛い辛いだから、どんなやつかと思えば今んとこいいやつ。ああ、しかしな、ケニーちゃんロスでかいな。やっぱ音楽大事よね。ただね、一つ俺言いたいこと、まあ大体カラオケって言ったらほとんどダム入ってるでしょ。さあ飲みってさ、カラオケ屋さんとかでさ、ダムでこう入れんじゃん、スパイシーソル。全然曲入ってないから、ダムの人どうにかして。そうマジで俺だけじゃないと思うんですよ、テラスハウス好きな人。そんな人たちのね、みんなの気持ちに応えるんだったら柔軟に対応したい。全然歌いたい曲入ってないし、なんならこのそのテラスハウスの物語のキーとなる曲全然カラオケ入ってないから、歌えねえです、まあ、だからまあ当然今移動の車で熱唱が最近のなんか俺の歌事情になってますけど、はあ、もうそんな愚痴ばっか言わないでね、次行っていきたいと思いますけど、本当エペね、まあイタリアの流儀ってやらをね行ってこうと思うけど、まあ当然でも漫画描いてるからオタクでしょ、こんなすごくないんじゃないかなとかね、男としてね思ってるけど、お手並み拝見、もうちょっとみたいな。あとそう、お姉さんみたいな、絶対港区女子、絶対港区女子。まず女子大生で、あの色気っていうかエロ気、ちょっと色気を若干緩くて、キャスケットレザーでしょ、そこにレザー素材ってプンプン港区に見えました。まあでもいいんじゃないの、港区女子がテラスハウスでどんなことやるの。ああ、もうじゃない。まあっていうか俺もやっぱちょっと準備してね、最近全然準備してねえから、痩せるっつっても何もしてなかったから、正直ねちょっといくつかも考えてるみたいだし、そうね、なんかロケも溜まっちゃってっからね、やっぱ行きたい店いっぱいあるからさ、マネと美女連れて、やっぱねロケに出てシャレな店と美女に慣れて免疫つけとくってことで、テラスハウス入ってこう戦えるってことで。チャーシーがすごいんだから、やべえよこれ、焦げちゃう。くだぶったチャーシーちゃんみたいになっちゃってるけど、いいんだよ、焦げてもね、かっこいいから。海の男、そもそもね、だって一番最初のテラスハウスの時なんか海絡み持っててたからね、サーファー、ウィンドサーファー、セナさんがねダブルで行って、あとそっか水球はプールか、まあ、とりあえず水に絡むといいんですよね、水の中で戦える、相当強いところから。俺もやっぱりちょっと海とかプール入ってまだまだ鍛えないかな、マイル突き立っちゃってるけど、まだ夏の匂いがする、頑張ってこうぜ。とりあえずちょっと台風に負け気味だったけど、もう負けねえぞっていう、おまけに本当に癒されてる暇ねえよ、やんぞやんぞ俺やんぞ。